はい、どうも、じゅんです、今日は撮影で浅草に向かってます。今日の撮影はね、やっと膝の調子が少し良くなってきて、まあ、企画ちょこちょこまた怪我しないようにやっていこうと思うんですけど、今日の企画なんだっけ。今日の企画は壊しに行くやつですね。瓦割り、今日の企画、瓦割りですね。で、プロタンと、アキト君と瓦割ってくるんですけどね、また次手骨折したとかなんないようにしっかり気をつけながら、やっていきたいと思います。それじゃあ、これアピールタイムだから、今視聴者が誰、はい、じゃあ次からエントリーナンバー2、1番を背負う、あ、低い、あと柔道、はい、手を投げて、はい、よっ、小3から大学4年もやってた柔道、これ、これ悪い、うわ、これは、アキト君、以降、同じことを残して、ね、しゃー、かわり、店の記録チャレンジ25枚、気合入れてお願いします。いきます。いきますよ。いけない。あ、そうそう。よし。そう、で、ここでうちに行って、ここ体重でっかっていう。はい、じゃあ、そろそろ、じゃあ、かき声、お願いします。しゃー、かわり、一斉の記録チャレンジ25枚、気合入れてお願いします。せー、おー、から割りで、撮影終わったんで、ご飯いただきたいと思います。でね、プチダイエットまだ、継続してて、今日でもう96点何キロかな、7とか8ぐらいだったかな、朝で順調に、進んでて、95キロぐらいまで継続して頑張ります。で、ちょっと減量飯ってことで、そばですね。夏はそば、そば粉は、低脂質で GH も低いし、まあ、小麦粉を混ざってると思うので、あとゆで卵、そして鶏で、おいなりさんね、いただきます。でね、夏ってうまいよね、そば。俺そば超好きなんだよ。おー、すごいね。
はい、今日でどれでした。ちょっと絞れた気持ちいい。とりあえずまたね、体重測って昼減量の様子も公開していきたいと思います。じゃあ、バイ。